こんにちは。今日はですね、マイアイス東京というもう日本に住んでいる外国人のいろいろどう生活しているのかインタビューとか集めるサイトの徳橋さんとちょっと話してるんで、ちょっと話聞いてください。やってるんだけど、あれどういうサイト？東京に住んでる外国人、東京で働いてる外国人の人たちが見た日本が見えるようにするサイトっていうんですかね。それぞれどう生活してるのかとか、どういうふうに日本見てるのか。そうです。それどういう目的で？僕はですね、アメリカに住んでたことが2年ほどあるので、そのうち1年が本当にカリフォルニア州の田舎の町で、日本のこと知らないんだっていうのがですね、あったんですよね。日本と中国を勘違いされてるとかですね。で、これはちょっと大体外国人の人昔の日本は知ってます。でも今の日本って知らないから、その日本のことを伝えてもいいかもしれないですけど、日本人から見た日本ってなんかちょっと偏りがあるかなと思ったんですよ。もしかしたら外国人から例えば外国人から見たら、僕らが思いもしないことが面白いと思ったりすることもあるし、僕は同時に日本を知らせたいってこともあるんだけど、僕はもう一つ彼らの見える日本、僕自身も知りたいと思います。基本的にそういう取材内容はどういう話になってるんですか？やっぱりすごく当たり前のことですよね。本当に聞くのはいつ来たのとか。いつ来たの、どうして来たの、であともう一つ必ず聞いてるのは一番最後に聞いてるのが特に東京在住の人だったら、あなたにとって東京って何ですか？東京って何ですか？どういう街ですか？とか。でもそれ結構深いですよね。そうですよね。で割と多い答えっていうのは、東京っていうのは大のホームレス、ふるさとですねとかっていう人は多いですよね。あとは結構優しい街であるとか、便利な街だとか、そういうことで出てくるんですけど、あとは東京以外に住んでる人だと日本って何ですかとかって聞いたりします。同じような答えが返ってきたりします。どんな人を対象に、外国人だけで誰でもいい？いやでもね、どういうの探してるの？一番最初にインタビューした人は来て来日2日目のバックパッカーなんですよ。で、最初はそういうところなんですけど、やっぱりプロフェッショナルとして働いてるとか、例えば最近やっぱ多いのは日本でビジネスをやってる、それが日本で自分のお店を持ってる、料理店を持ってるとかっていう人は最近はすごく多いですね。そう多いの？そういうのが多い。自経営してる外国人経営してるとか、なんだろうな、なんかそういう人が多く、あとはなんか僕はそういう知り合いあまりいないから、そこ僕にとっても面白そうだけど、どうやって日本に来てビジネスをやるのかって、そもそも面白い。そうなんですよね。そうだからそういう起業家さんとかも結構だからね、単にちょっとツーリストを取材するの骨が折れるので、正直いっぱいいるので、やっぱりどうしても探す手段となると、例えばインターネットだったりしますからね。インターネットに載ってる人ってやっぱりちょっとそれだけの人になってくるので、例えばアルジェリア人なんだけどお蕎麦屋さんやってます、武蔵小杉でみたいな、そういう人もそういう人いた？います。武蔵小杉で蕎麦屋やってます。アルジェリア人です。そういう人いますし、それがみたい。例えば吉祥寺で日本茶を売ってるフランス人の人います。そういう人も東京ウォーカーとかで見つけたりとか、それちょっともう一回見なきゃそう気づかなかったけど、そう東京ウォーカーとかで見つけたりとかして、とりあえずウェブページも見たら僕もすごい面白いネタとか取材もいっぱいあるし、URL 今画面表示してるんだけど、マイアイス東京ってでも本当に面白いサイトで、なんかいろいろ多分ね、これからも話が出るかもしれないんで、ぜひチェックしてください。ちょっと長いですけど見てください。はい、じゃあ